この配信はチョコボの不思議なダンジョン2のプレイ配信となっております。今回の配信が8回目の配信ですね。7回目の配信は今日の午前10時から11時半ぐらいまでやってですね、エンディング後の復活ダンジョン4つあるうち、前回の配信で一気に2つ終わらせてしまいました。残るは今動かしているクルクル編と、もう一つモーグリが主役の、ラストダンジョンの復活バージョンですね。その2つが残っていますので、今回はとりあえずこのクルクル編をメインに頑張っていこうかなと思っています。第7回の配信でちょっとだけ進めたんですけどね、手持ちのアイテムはまだこれだけしかありません。ハイポーション3つにハムホイッスルですね。全然なんというか安心感がありません。クルクルの詳しいなんというか性能とかについては前回も話したんですけど、攻撃力は本当に弱いですね。こうやっても引っかくようなしょぼい攻撃しか使えません。いきなりちょっとこれやばくないか。カエルに狙われている。クルクルの特殊能力はこんな風に、敵に変身して攻撃できるんですね。その敵の特技をどう生かすかっていうのがクルクル編で大事になってきます。とりあえずちょっとカエルはあんまり強くないので戻りましょうか。時間が経つと勝手に戻りますね。手持ちのお金が300ギル。物持ち買いたいけど、全然お金が足りないですからね。買うならファイヤーの本かな。くるくる編のボスは炎に弱いので、ファイヤーがいっぱいあれば、多少は攻撃しやすくなりますかね。とりあえずマモンに変身してもそんなに強くないですからね。ザラザラしたカード、これはトードカードかですよね。なるべくちょっと安全地帯にこもるようにしましょう。よし、体力が危ないですね。ハイポーションは序盤である程度確保はできたんですけど、まだ全然心もとないというかね。変身するならワームがいいですね。敵をたまにこうやって眠らせることができるので、攻撃力も高めですからね。序盤はワームに変身して、敵を寝かしながら削っていくのがいいかなと思ってます。とはいえまだ先は長いですからね。本当に今回クリアできるかどうかもちょっと心配ですけど、できるだけこういうところでハイポーションを多めに確保したいですね。わからん。魔法で開ける箱はあんまり使いたくないですね。普通に殴ると攻撃力が低すぎるんで、ボス戦とか本当に本頼みになりますからね。ワームに化けて眠らせてから倒すと。寝てしまった。自分が寝てどうする。本いっぱいありますね。よいしょ。寝てくれない。寝た。レベル上がりますね。くるくるレベルが上がると結構防御力とかもしっかり伸びてくれるので、くるくる編は本当にボス戦にたどり着くまでにどこまでレベルを上げられるかっていうのも重要になりますね。普通に敵を飼っていても、たかが知れてるので、ちょっとした、なんというか、せこい手を使わないと、十分なレベルにはならないんですけどね。アイテムは一通り拾えましたかね。いいや。とりあえず、泉で回復アイテムを確保したいので、
空のボトルとかは多めに仕入れたいですね。あと場合によっては敵からエキスを取ったりもしたいので、まあとにかくボトルの確保が最優先になります。寝てくれない。いた、よし。ワームは本当いいですね。敵を寝かせられるのが強い。ペロペロの薬、ハイポーション以外は基本いらないですからね。スラグとかも眠らせてから倒しましょう。スラグは敵をスロー状態にする、まあ、粘液の罠みたいのが作れるので、それで敵を足止めしながら倒すのもいいでしょうね。トードカードはいらん。本とかハイポーションがとにかく欲しいんですよね。眠って、よし。ハイポーションが今手元に2つだけでしたっけね。ボス戦では5つぐらいは欲しいんですけどね。スラグにも化けてみましょうか。スラグ同士の戦闘はあんまり優位になりませんけど、粘液が効いてくれる敵に対しては強いですね。こんな感じで、コンフューカード、ガサガサしたカード、識別マップカードか。マップカードよく使うからここで分かったのはありがたいですね。地味にカエルがね、こっちがカエルにさせられることもあるんで、あんまり出くわしたくない。ハイポーションやったぜ。もうとにかくハイポーションを集めていきたいですね。これで3つに戻ったのかな。くたびれたカード、ミニマムカード、外れですね。コンフューカードはまあ敵に投げつけて使うとかそういうこともできるし、トロトロとかわからん薬はもうとりあえず捨てて、もう空のボトルに変えてしまいましょう。うっかり忘れん坊の薬とか飲んだら大変ですからね。変身ビームが届かない。バーサオーガか。バーサオーガは、まあ、特技が確定のクリティカルですね。強めの攻撃を確実に打てるので、これはこれで強いですね。雑魚敵は倒しやすくなります。よいしょ。来いよ。かかったな、ごめん。ねえ。変身してない状態で戦うのは結構危ないので、バーサ王が見つけて変身はしておきたいですね。ハイポーション、やった。確実にハイポーションを集めていきたいけど、カエルになるな。水の上に逃げていれば、まあ、同じゲコウィッキとかからは襲われずに済みますけど、これちょっとまずいな。痛い。死にたくない。めちゃくちゃ寄ってきてる。死にたくない。ちょっと逃げよう。どうすればいいかな。ファイヤー以外で、とりあえず、回路を片付けよう。レベルアップ、いいね。レベルとにかくたくさん上げないといけないですからね。くるくる初期の魔法レベルも高めなので、まあ魔法の本一冊使うだけでも雑魚敵はだいぶ倒しやすいですね。ハイポーション今のうちに使った方がいいかな。痛い。スラグ、っていうかロックガーターには
あの粘液の罠効かないですからね。おっと、あっと、これはどうするよ。引き込んで逃げる。危ねえ。どうしましょうかね。ハイポーション使った方がいいな。もう素直に。回復しまして、バサオーガに化け。よいしょ。これで、OK。石は使わんかな。ええ。変身をうまく使えればいいんですけどね。なかなかの強いモンスターに出会えない時もあるんで、もうそこは本当に運頼みですね。よし。探索してとにかくハイポーションとか本ですね、集めないといけないので、モンスターは見つけ次第処理しておきたいですね。泉でハイポーションを組めるかな。ガシガシいらない、トロトロいらない、ハイポーションが欲しい。そうそうそう、うん、ハイポーション以外にもまあ役立つ薬はあるんですけどね。ヘイストの薬とか。まあでもヘイストの薬はなくてもなんとかなるな。難しい本でヘイストがそういえば使えないんですね。レベル4にはなりましたけど、まだまだ心もとない。操作をミスった。よし、あのね、持っててよかった。うっかりダッシュ移動するとあんな風に一気にね詰め寄ったりしてしまうので気をつけないといけないですね。出会いたくないな、ほんと。ハイポーション飲んで回復した方がいいかな。飲んでから移るか。とりあえず10回あたりまでは行きたいですね。10回まで行くと、まあ、あの、レベル上げとかもやりやすくなります。あと役に立つエキスとかも取れますね。調整が難しいですけど。ペロペロの薬。これは多分スローの薬じゃないかな。とりあえずバーサオーガに化けて殴る。よし、いいね。レベル5でもな、レベル10あってもクリアできるかどうか怪しいですからね。レベル上げつつアイテムも拾いつつで、本当にあの復活ダンジョンの中ではこれが一番難しいです。まあでもこれを抜ければあとは一番のヌルゲーの潜り編だけですからね。あ、どうもシアさん、こんばんは。どうもコメントありがとうございます。復活ダンジョン4つのうち、まあ2つが終わって今3つ目ですね。ペロペロは多分スロー、敵投げて使ってもいいけど、ちょっと空のボトルが今欲しいので、一個だけ残して、あとは敵投げましょう。最難関でフリーズなく行きたいですね。今朝の配信はでもあの、奇跡的っていうか、運が良かったのかわかんないけど、フリーズせずにね、配信できたので、今回も止まらずに最後までいけるといいな。一応あのフリーズしてもすぐ立て直せるように、合間合間で階段セーブとかはね、やっておこうかなと思ってますけど。スローが解けない。探索してモンスター倒すのもいいんですけどね。元気が減ってくるので、
たまに木の実とかもね、ちゃんと回収しないといけない。バーサオーガになれれば、まあ1対1、差しの勝負なら勝てる。爆弾オッケー。うう、湧き水のカード欲しいですね。おっとまた余計に歩いてしまったせいで、スローだよなこれ。ポーションかよマジで。殴り合い、痛い、怖いな本当。ちょっと待って、回復したい。ハイポーションまた使わないといけないか。これは使いたくないんだけどね本当。また余計に歩いて、やめて。カエルはもう魔法で処理しよう。ちょっとテンポは悪くなりますけど、慎重に進めていきます。どうしようかねこれは。バーサオーガがスロー踏んでくれたから逃げるのは簡単でしょうけど。よし、怖かった。ドレインの本とかないですかね。ドレインで回復したい。あ、変身が解けますね。箱は開けない。開けたいけど開けないですね、本が足りないので。倒せない。ダメか、しょうがない。こっちにおびき寄せて。ああ、本当一つ一つ進むのに神経使いますよね。まあ、海底ダンジョンよりは短いですし。マジで、非常にやばい。小難しいパワフルにかける。寝た隙に逃げる。怖いな本当。持ってるアイテムに助けられてる。ハイポーションいいじゃん。クリティカルされなければいける。よし、怖いな。もう下の方に怖い影が見える。変身が解けたら死にますね。リセットしましょう。階段セーブしといたんで、まあ入り口からはやり直せますね。本当はこういうリセットせずにもう一発で抜けたかったんですけどね。もうこんな感じでくるくる編はとにかく難易度が高いです。どれだけ使えるアイテム拾えるかですね。白魔ちゃんは最初から強い羽とか使えますし、シドさんはまあ攻略に役立つサビカードとか拾えることがあるので、運がいいとほんとすぐ終わるんですけどね。ハイポーション飲んじゃうか、もう。モグラは変身してもそんなに強くないんで。もうすぐに倒しましょう。モグラになれば一応壁を掘れるようになるんだったかな。まあそういうメリットはありますけども。基本的な能力低いですからね。ハイポーション拾いたいな、ほんと。
しょう。レベルアップ。レベルが1個上がるだけで防御力はだいぶ増えますからね。くるくるはそこがありがたい。そろそろ変身解けるかな。解けますね。ハイポーションはどうだ。モグラのパンチは痛くないな。1ダメージ。スラグ。オーガとか、モグラに出くわしたときは、粘液の罠で逃げ切れますからね。ちょっとダッシュ移動せずに、なるべくもう慎重に歩きましょう。ハイポ、いいね。これはいい。でもまだ3個でしょ。ハイポーション5個。できれば6個、7個欲しいですね。出口はこっち。レバーが気になるから、宝箱は降ってきてくれるといいけど。もしモンスターコールだったらもう小難しい方で切り抜けましょう。罠。行くか。やっと3分の1ぐらいは抜けられたって感じですかね。目にいい薬。うん。まあ、一応揉んどきましょうか。10階からベヒーモスが出てくるんですけどね。そのベヒーモスに化ければ、また強い技を連発できるので。それで多少は安全に立ち回れるんですけどね。よいしょ。もう一丁。カエルも。ナメクジも。テレポのしおりはまあ、敵に使うぐらいかな。敵に投げればまあ、消えてくれるので。なかなか良さげなアイテムが見つからない。ロックガーターがいる。よし。持ち物いっぱいありますからね。お土産を持って帰る余裕も今ならまだある。いきなり隣にベヒーモスが出られたら、こうするしかないわ。階段はここ。オッケー。把握した。ベヒーモスに化けて、戦いたかった。死にそうだな。ドリン、回復ができる。変身してる間はアイテムとか魔法は使えませんからね。まあ、変身してれば大丈夫っていうわけでもないんですけど。とりあえずベヒーモスなら攻撃力は高いから戦いやすくはなる。ボトルは開けとこうか。キングベヒーモスからですね、巨大生物のエキスを取れるので、これを利用して、まあ、ちょっとした稼ぎに入りたいんですけど、HP の調整が難しいんですよね。ちょっと一歩一歩慎重に歩きましょう。モグラからドレインで、HP 吸っときましょうかね。まあ、ハイポーションには及びませんけど、ないよりマシ。ベヒーモスさんは、モグラは、殴り合いでなんとかなるから、まだいい。よし。いたいた。
ベヒーモスの HP がだいたい120ぐらいなので、体当たり2回。体当たり2回と普通の攻撃1回で耐えたら、まあ、エキス取りやすいぐらいの HP にはなってますね。平均120っていうだけで、まあ、どのベヒーモスもみんな、やーう、どうする怖いな、これ。これぐらい削れたら、ダメだ。計算ミスったかな。いやバカなことしたな。マップカードがあるから次の階層で稼ぎに入った方がいいかもしれんな。アイテムはもう落ちてないかな。いや、じゃあ次のフロア行こう。またやられるかもしれませんけどね。爪とかはいらないので、売ってお金にしていいですね。ハムホイスルは後で使いますけど。ちょっとドア閉めとこう。ハイポーションは買いたい。700ギルあるから買えるよね。ポーション。ポーションも、いや。なんもないよりマシだ。これでいいか。本があと2冊買える。この2冊にしましょうね。はい、OK。で、マップカード。これでまあ敵の位置も把握できるので。倒しちゃうな。ハイポーションを落としてくれるのはいいけど。キングベヒーモスからどうにかエキスを取りたい。これぐらい調節できたら、あとはボトル1個2個投げるだけでなんとかなるはず。ちょっと盆踊りしてターンを稼ぎましょう。変身解けないとあのボトルを投げられないですからね。まだかな。よし、ハイポーション1個使おう。それから投げる。混ざりない。こんなに取りづらかったっけ？逃げながら、やっと1個取れた。巨大生物のエキスは飲むとあの最大 HP が上がるっていう効果があるんですけどね。まあ、くるくるには使えません。投げて使います。ボトルがあと何個だ？ワクワクな薬はもう捨てていい。これで9個か。もうちょっとうまく HP の調整ができれば、ボトルもね、あんまり消費せずに済みそうなもんですけど。レベルアップ、いいね。まだ足りないですけどね。美味しいに食べとこう。ベヒーモスさんや、どこですかいな。コウモリか。コウモリはスロー噛みつきが使えるぐらいですかね。これ食らいたくないですよね、あんまり。
後ろから迫ってた。危ねえよね。かい。ここからボトル3、4個投げればエキスにできるかな。ちょっと戻る状態まで素振りしましょうね。すいません、ちょっとこの辺は稼ぎ作業になるんで見ててもあんまり面白くないかもしれないですけど、うまいことなんか直線上に誘導できんかな。こっちのベヒーモスは倒すしかないかな。エキスを取りたいんだけどな。HP に余裕があるならいけるかもしれん。3個ぐらい投げよう。逃げた方がいいかな。逃げよう。ダメだ。エキスを、どうかエキスを恵んでくれ。よし。ガシガシな薬はいらない。巨大生物のエキス、多ければ多いほどいいですね。突進と2回引っかくぐらいで倒しちゃったな。うー、難しい。横よ、あとは逃げる。エキスを取らせてくれ。よし、3個目。ここまでやって途中でフリーズしたらもう最悪ですけどね。持ち物はでもまだいっぱい余裕がありますね。通路へ止まってるこいつはコウモリか。ギリギリ倒さないぐらいの調整をしたいのに、もうちょっとレベルが上がりすぎたかな。もうしばらくこのフロアをうろつきます。やばい、スローはいかんぞ。自然にスローが解けるのを待ちましょう。巨大生物のエキス3つ取れてるからまあ9大点ではあるんですけどね。欲を言うなら5つ以上はここで確保したいんですけどね。もうほんと時間と元気の許す限り回収をしていきます。これ勢い余って倒しそうだな。てかそうだ、突進は1回じゃないとダメなんだ。もうなんかくだらんミスばっかりするようになってきちゃったな。よいしょ。そろそろ来るんじゃないかな、あの人が。来た。死神の気配がした。ここで死神が出るのを待ちます。死神が現れるぞ。来るかな。来た。死神に殺されてしまうぞ。というわけで粘りすぎるとこうして死神が殺しに来るんですけどね。まともに戦うと勝てません。
HP が何万とあるんですね。が、巨大生物のエキスをぶつけて殴ると、ワンパンで倒せるんですね。死神倒すとものすごい経験値が入るので、まあこれを利用して、まあ経験値稼ぎですね。レベル上げをするわけです。あと1個あるんで、もう1体死神を倒したら、フロア移動しましょう。死神が殺されてしまうぞ。はい、お疲れ様でした。レベル11。そこそこ。というわけで、レベル11。いけるかな？結構レベルが上がったんで、防御力もね、普通にベヒーモスと、殴り合えるぐらいの硬さにはなったと思います。ハイポーション、いいね。回復アイテムもほんといっぱいいるんで、引き続き、まあ、ポーション集めは、やっときたいですね。マップカード。マップカード拾ったんなら、ここでも稼ぎができるね。あんまり気は進まないけど。取れる？もう一個。ダメか。どうや。死神狩り、もう一回やってもいいかもしれんな。っていうか、ちょっと、ドレインで、回復しときましょう。あんまり効かないのか。ガシガシな薬、捨てますね。ペース的にはこれでまあどうにか後半フロアも安全に歩き回れるぐらいにはなりましたけど、問題はボス戦ですね。攻撃を耐えることはできても、ドレインでちょっと倒しましょう。ボス戦での主な攻撃手段はまあ、魔法の本ですね。普通にパンチしても、しょっぽいダメージしか与えられないので、弱点のファイヤーの本を、まあ、いっぱい集めておきたいです。よし。元気が 56% っていうのはあまり多くないですからね。ポーションか。ポーションは欲しい。ファイヤーもいる。ドレインも使う。引きがいい。今日の午前やった配信でもなかなかいいアイテムが手に入ること多かったですからね。今日は全体的についてる日なのかもしれない。あとでちょっと。スマホゲーのガチャとかを回してみたらいい結果があるかもしれない。まあ、それはさておいて、本は結構集まりましたね。調子がいいので、階段のセーブをやっときたいんですけどね。普通に殴られる分はあんまりもうダメージ受けなくなってますね。たまーにクリティカルされて2桁ダメージ受けるぐらい。雑魚敵と戦う分にはもうそんなに怖くはないんですよね。レベル上がった。いいな。なかなかいい調子。モンスターコール。あ、油断したらこれですからね。さてさて。どうしたものか。ナウマンゾウはヘイストで素早くなりますからね。連続で殴られたりクリティカルされると、さすがにちょっとレベルが上がったクルクルでもきついので、早めに処理したいですね。マップカードを使って、
またちょっとエキスが取れないかどうかやってみましょう。あのベヒーモスの巨大生物のエキスですね。死神狩りができればもうちょっとあのレベルが上がってより安定するので。おっと、体当たり2回で引っかく、もう1回引っかく、痛い。これぐらいで多分ちょうどいい具合に HP は調整できたはず。間違えた、ボタン押すのが早すぎた。せっかく調整したのに。倒しちゃうな。死神狩り難しいかな、やっぱり。もうボトルの数も少ないですからね。コウモリ、コウモリはいいや、もうとりあえず手元に一つ巨大生物のエキスがあるなら、まあ使うだけ使ってから次のフロア行こうかな。箱開けてもいいかな、サンダーとか余ってるから使ってもいいか。まっさらなカード、艶出し、艶消し、サビ、リペアのどれか。王者の蔵、使わんな。コウモリ。死神さんはまだいらっしゃらない？もうずっと足踏みしてましょうかね。あんまりエキスも取れそうにないので。おい、来た。いらっしゃるぞ。この時に出てくるんじゃないよ。ちょっと近くの敵は倒しましょうね。変身してるとエキス投げられなくなっちゃうので。いいね、さすが俺。ギリギリのタイミングで調達できるって我ながらいいプレイング。はい、お疲れ。次おかわり。死神は殺されてしまうぞ。え、なんで、ゲージ溜まってた？マジで？ごめんなさい、ちょっとリセットしましょう。死神出た直後ゲージが溜まってることってあったっけ？なんか変なことしてしまったんですかね。調子に乗りすぎたな。失礼しました。一応またリセットすれば階段セーブした8階ぐらいからは再開できると思います。まあ、あのさっきの死神狩りが無駄になっちゃったんでもう一回やらないといけないですけど、一からやり直すよりはマシなはず。本当に殺されてしまった。バカなことをしてしまいましたね。でもって開幕これか。いきなりあのバーサ王が2体に囲まれてますね。すいません。混乱したか。よいしょ。おいおい、混乱してるのに正確に殴ってくるんじゃねえよ。ピヨってる間にとりあえず倒してしまいたい。怖かった。
足踏みやめた方がいいかもしれんな。多分さっきいきなりやられちゃったのって死神が出てからも無駄に足踏みしちゃったせいでゲージが溜まってたと思うんですよね。ちゃんと確認はしてないですけど、死神がもうすぐ出るっていう時はもう丸バツ同士押しの足踏みはやらない方がいいかもな。マジか。しかしレベル12ぐらいまで上がったのか、もう水の泡ですよ。一回からやり直しじゃないだけまだマシですけどね。ハイポーションもまた手元にいっぱいありますし。とりあえず一回化ける。ダッシュ移動もほんとしない方がいいな、これ。事故の元だわ。痛い。よいしょ。早いとこ10階に行きたいですね。死神を飼ってもうすぐにレベルを上げてしまいたいので。あと記憶のしおりも欲しいですね。やっぱりモグラ今のレベルで殴り合うのはちょっと危ないかな。ボトルいっぱい欲しい。ハイポーションも欲しい。ファイヤーの方も欲しい。5000兆円欲しい。殴り合う。1ダメか。あ、もうこの時点で普通に怠慢は大丈夫か。ってなったら怖いの本当にバーサオーガーぐらいかな。ナメクジはまあいいや。うん、1ダメージ。バーサオーガに見つかったら死ぬ。モグラは普通に殴り合っていいですね。やれやれ。今の時間が11時20分ぐらいですかね。あ、レベルアップの魔法陣。ついてるな。宝箱。さらに月が回ってくる。硬そうな実はなんだ？ごちそうの実。いいじゃん。バーサオーガ攻撃力だけならまあバーサオーガに化けるのが一番いいですね。テレポ記憶のしおりが欲しいんだよ。階段セーブしたいもん。ナメクジーさん、よいしょ。トロトロな薬、多分スローの薬。カエルを処理したいけど、ああもうまずいぞ。後ろからバーサオーガも来てる。逃げ場がない。こうやって逃げるしかない。よし、バカめバカめ。こっからカエル状態になるのを狙うのもいいか。 OK。 ダンジョン攻略はアドリブがものを言うのさ。目にいい薬、まあ飲むだけ飲んどきましょうかね。宝箱、サンダードレイン、ハムホ、いいじゃん。なんで無駄に一歩歩いちゃうかな。ドレインでちょっと HP 回復しながら倒そう。うー、痛い。早いとこ10回11回あたりで死神狩りに移行しないと全然進まないですね。ハイポーション、変化の薬はいらない。自分で変化できるから。サラサラの薬もいらない。ハイポーション来た。これいいじゃん。ハイポーションボス戦で、まあ5本、6本は持ち込みたいですね。
ドレインは効かないのでもう事前に使い切るしかないです。ファイヤー、ファイヤー、いいねいいね、ついてるじゃん。まだまだ俺の月は終わってない。一応ちょっと通路に近い位置から爆弾そう来る。よし、もういいかな、一通りアイテム拾ったし。ベヒーモスのエキスを回収して死神をひたすら倒しましょう。マップカードがないからちょっとどの辺に敵が湧いたかっていうのは確認しづらいですけどね。マップカードないかな、拾えたらいいけど。モグラは普通にもう殴り合って倒します。めんどくさい。クイック、物持ち、物持ちはお土産として持って帰りたいかな。どうせあのクルクルが使ってもクリアしちゃったら意味がないので。開いた。1回突進、2回攻撃、こっからクルクルの姿に戻ってボトルをぶつけると。盆踊り、ナウ盆踊リング。エキスをまあ3つ4つは取りたいですからね。まだ倒れない。結構使っちゃったな。にじんだカードっていうのは湧き水か。まあ、まずは1個、あと3つ4つ、やばいな。毒はまずいですよ。もう歩けば歩くほど HP 減っちゃうので、この時に敵に出くわすと本当に危ない。レヒーモスが3匹もいらっしゃる。生還できるのか。モグラが壁を掘って迫ってきてるし。倒しちゃう。この状態で殴り合うの危ないな。毒は消えたけど、よし、毒にかかった。ドレイン一発が33。あんまりダメージが入ってないか。おう、これ多分普通に歩いていれば勝手に毒でやられてくれると思うですね。体当たり一発と引っ掛け二発で耐えない。耐えてくれよ、エキス取れないじゃん。怖いですね。レベル10までは最低限上げたいので、まあほんとここでうまいことやらないといけない。ポーション飲んどくか。ギトギトは捨てましょうね。ベヒーモスはどこかな。いた。2体も呼んでない。1体でいいよ。一発からの2回引っかいて耐えた。よし。頼むぜ、今度は。エキスを取らせてくださいよ。ちょっと、盆踊りしましょう。クリティカルが来ないことを祈りましょう。
なか取れんな。とりあえず2つ目。調整がまずいのかな。体当たり2回の引っかきとかでも耐えてくれるのだ。なあ、余計に一歩歩いてしまった。帰れ。なんで外すんだよ、ここで。今度はうまくいったはず。ちょっと、戻るのを待ってからボトルを投げましょう。すいませんね、なんかこういう単純作業ばっかりで。ほんと、これやらないと安定しないんですよ。くるくる編は。頼むぜ。ナイス。ハイポーションも落ちた。これで3つか。残ったボトルが3つ。運が良ければもう1本は取れるでしょうけどね。プルプルした薬いらない。ハイポーション。ここで1本使うか。ポーション、飲んどこう。階段の場所。と、さすがにこれはちょっと逃げ道がないので、倒すしかないですね。レベル上げたいですね、ほんと。しっかりレベル上げられたら本当に安定するんですよ。レベルアップ、いいね。まあ、1体死神倒せば確実に1レベルは上がるぐらいの経験値がもらえますので。レベル11までには上がってくれるといいな。ちょっと散歩しつつ。エキス取れますかね。残り4個のボトルで取れるといいな。あと2個。取れた。よーし。ガシガシも取れた。欲張ってもう1個取りに行きましょう。エッチに。シュールですね、ほんと。岩の周りを2体のベヒーモスが3体に増えた。やめろって、そういうのをもう。予定が狂っちゃうじゃん。どれが削ったベヒーモスか分かんなくなってしまう。まあ、ちゃんと分かりますけどね。右にいるやつですよね。お、痛い。あ、痛い。で、この人。人じゃないけど。ね。よーし。こんだけ取れれば十分でしょう。これなら、十分な経験値も稼げるはず。元気も余裕がありますね。じゃあちょっと足踏みして。なんでこういう時にいきなり、いっぱい湧いてくるんですかね。戻りましょう。階段の上で足踏みしといた方がいいですね。死神が現れるぞってきたら足踏みをやめて素振りで待機しましょう。出てから30ターンぐらいしたら死神がお迎えに来ますね。こう来た。巨大生物のエキス5つあるので、はい、まず1匹。次と、危ねえ。足踏みほんとやめろって自分で言ったばっかりなのに、また死ぬとこだった。
次、素振り。しっかりレベルを上げてから奥に行きたいですね。はい、3匹目。いいペースでまた経験値は稼げてますけどね。もうあんなヘマはするわけにいかん。はい、4匹目。死神殺しのくるくると呼びたまえ。今度はもう死なんぞ。死んでたまるか。終わり。行きましょう。もうこっからか先は死神稼ぎはもうしなくていいですね。もうとにかく突き進むだけ。なるべくマップを探索して本は集めますけどね。ベヒーモスからも1ダメしか食らわなくなってる。ここまで強くなればもう十分でしょう。怖いのは何だろう、毒の床を踏んでもう一気に HP 減らされるとかですね。あとはこういうクリティカル。ハイポーション4つあるからもう1個飲んどこう。ボス戦までにまたもう1本ぐらいは拾えるでしょうし、レバーはちょっと倒すのは怖いですね。ハイポーション、グニャグニャの薬、わからん。本を拾いたいですね。ファイヤーが欲しいので、ポーション、ポーションはもう拾ったらすぐ飲んでいいですね。体当たりはちょっと痛いけど、普通にベヒーモスと殴っても殴り合ってもそこまで危ないような場面にはならないので、まあ、そうなったら変身はほとんど使わずに進んだ方がいいですね。いざという時、アイテム使えないのもきついですので。記憶のしおり拾いたいな。階段セーブも、やっときたいんですよね。せっかくしっかりとレベルが上がりましたので。おいで。ベヒーモスから1ダメしか食らわないっていうのが、ほんとすごいですね。なんでできてるんですかね、この人形は。よいしょ。ブリザード。ハイポーション。ハイポーションこれで5つか。いいじゃん。今回の俺何回、いいじゃんとか言うんだろう。まあ、ネガティブなこと言うよりは、状況としてはいいんですけど。テレポボックスに物持ちを、詰めましょうね。持って帰りたいもんだったんで。ブリザードの本。本は使うけど、ファイヤーが欲しいんだよな。ファイヤーか難しい本が欲しい。レベルがうまいこと上がったんで、こっからは、魔法で開ける箱を開けてってもいいですね。あの箱の中にもたまに、難しい本とか入ってることありますからね。ハイポーションが欲しい。いいね。目にいい薬。飲んどこうか。ドキドキ。わからん。記憶のしおりも落ちてないかをちょっと探したいですね。ハイポーション7つ、6つ7つあるんで。もうこれなら回復しながらのご利用しで、ボスは倒せると思います。やばい。ムースにはハムホイッスルをぶつけて、それから倒す。増えた。攻撃力が低いからな。
多分これで分裂カードが確保できましたね。3つもハムホイスル投げてないのに。さてさて、うん、理想的な状態に近づきつつあります。階段見つけたけど記憶のしおりを拾いたいのでちょっと歩き回りましょう。コンフューカードいらない。敵にぶつけるようですね。ギトギトの薬、わからん。もうエキス取ったりする必要もないので空のボトルも保持しなくていいかもしれないですね。階段登るか。痛い。23階4階あたりが、まあ、ボス戦ですね。ゾウさんがいっぱい。ヘイストされるとめんどくさいのでちょっと殴られながらでもヘイスト防ぎながら処理しましょう。持てないハイポは飲んどこうかな。ギトギトは捨てよう。分裂カードを何に使うかですね。あとはまたなんか物持ちのしおりとか拾ったらそれに使っとこうかな。記憶のしおりはないんですかね。めんどくせえ、上上がった。よし、階段どこだ。しおりも欲しいし階段も見つけたいし、ここからもう駆け抜ける。あ、ナイスゾウさん。あとは階段に行きましょう。もう雑魚敵なんて構ってられん。逃げるんだよ。道を開けろ。増えるんじゃない。腹立つなこいつら本当。よし、逃げる逃げる。セーブもする。これでもう大丈夫だ。本当によかった。一回ミスして死んだけど。いやー、難関だったくるくるも、これならクリアできるでしょう。っていうか本当に何ですかね、死神に巨大生物のエキスを当てると一発で倒せるようになるっていうのを最初に見つけた人にものすごく感謝してますね。それ知らなかったら本当にもう地道にモンスターを倒してコツコツレベル上げるしかないですからね。お水っぽい実、これは多分ラサンの実ですかね。食べると元気が満タンになる。ゾウがヘイスと構えてますね。プリンがいれば壁になるんでいいんですけど、その隙に、いやでも魔法はなるべく使いたくないな。ラサンの実もそう、拾いっぱい拾えれば、思い出した、ボス戦で役に立つ。ラウマンゾウをちょっと狩りましょう。ちょっとこの木の実には忘れないように名前つけときましょうね。ラサン、出口はこっち。 OK。 ではでは、ナウマンゾウ狩りが、ハゲタカは弱ってると
攻撃してくるタイプの敵ですね。こっちの HP がもう残り半分切ってるんで、満タンに近ければさっきのハゲタカは逃げ回るだけなんですけどね。分裂カードをラサンの実に使うっていうのもいいかもしれないですね。ボスを倒すのに役立ちますので、ほんとこうやってくるくるの姿のまんま殴り合えるようになったのがやりやすくていいですね。テレポのしおりはいらないからいいや。軽い爪をでも持って帰る必要ないですよね。一通り回ったならもう行くか。もうちょっとアイテムも欲しいですけど。増える。通路に逃げ込みたいですね。この辺とか。ハムホイスルぶつけなくっても、分裂カード落としてくれるときは、落としてくれますからね。折れ曲がったカード、ほらね。めちゃくちゃ増えてる。経験値稼ぎにはなるかもしれないですけど、キリがないですね。こうやって地道に倒していればどんどん分裂カードも増えるかもしれないですね。しつこそうな実っていうのは多分氷の種じゃないかな。でしたね。ドレイン持ってないか。地味にちょっと受けるダメージが大きいので、ハイポーション使うか。分裂がもう4枚もあるのか。物持ちの増殖がはかどりますね。まあ持って帰れたらの話ですけど。ラさんいっぱいいる。こういうカードいらんよな、でも。泉があったらハイポーションを組めるから、もうちょっとボトルは持ち歩きましょう。しょっぱそうな実。あげる。腐った実。ざまあ見やがれ。ラサンの実が3、4個あればまあ、ボスにも結構ダメージが入るかな。クラッシュストーン、これも使える。50ダメージ入りますからね。普通に殴るよりは高いダメージが出せます。マップカード早めに使っとけばよかったかな。テレポのしおり置いてこう。もうじゃあ次のフロア行った方がいいかな。破れかけ、識別、分裂ですよね。ラサンもまあこんだけあれば十分でしょう。手持ちのアイテムが満タンか。まあいいや。あら、バハムートさん。12秒バハムート。くるくると名付けられたんだったな。はい。この先待つものは知ってるな。うん。ブラスゴスが。過去のお前だ。別れを告げてこい。力を求め、自らを見失った過去のお前に。過去との決別ですね。まあそう思うとこれからの戦いにも気合が入るってもんですね。喉がずっと喋ってると変な感じになってきますね。お店。
記憶のしおりは売ってますかね。テレポのしおりか。テレポはいらないんだけどな。記憶のしおりで階段セーブをしたいんですよ。ファイヤーの本も売ってないし、品揃えの悪い店だ。まったくもう。ダークタイタンはクエイク使ってくるのが怖いですけどね。テレポボックスか。お土産に分裂カードを一つ送りましょう。レベル15もあれば、まあ十分グラスゴスと殴り合えると思う。やめてくれ。レベルが上がったとはいえサンダラは食らうと結構削られますので、シャドウに化けて遠距離からサンダラ連打して敵を片付けるのもいいかもしれないですね。ポーションは飲む。ダークタイタンはクエイク使い放題なんで、これも化けると楽ですね。プルプル、知らない。グニャグニャ、知らない。トロトロ、なんだかわかんない。よし。逃げたら魔法で処理ですね。ポーションは飲む。とにかく飲む。飲めば多少元気も回復できますので。サンダラはやめてって言ったでしょう。ミスった。やろ。階段がここか。上がろうかな。回復とか攻撃に使えそうな、なんかめんどくさそうなマップに出たんで、マップカード使う。アイテムは全く落ちないのか、これもしかして。ちょっとダークタイタンに化けてみた。あんまり強くないというか、当たんない？殴った時のダメージはでかいですけど、いや、何も手に入らんだらさっさと次の階層に行きましょう。ボス戦のフロアまでになんか役立つそうなものがないっていうことだったら、物持ちはお土産で持って帰る。分裂カードをラサンの目に使って、まあ、攻撃手段としましょう。3だ。反り返ったカード。艶出しか艶消しか。サビカードを、まあ、一番最後潜るチョコボの秘密ダンジョンですね。それで使いたいので、サビカードだとしたら、これ持って帰りたいですね。なんでこのタイミングで出会っちゃうかな。階段はくるくる。今防御力がだいぶ上がってるから、仮にあの切りつけられても耐えられるとは思いますけど、反り返ったカードはなんだかわからない。ハイポーションは5つ。
状態で勝てるかね。分裂カードをラさんの身に使う。これでラさんの身が5個ですね。すごいなんかもったいないような使い方した気もしますけど、大丈夫、行きましょう。ボス戦ですね。そんな姿になったところで心は醜いままだ。一応このくるくるも元はグラスゴスだったわけですからね。まずはひたすらファイヤー。グラスゴス炎に弱いんでファイヤーならそれなりにダメージが入ります。ただサイレスフラッシュですね、それ使ってきてしまうとファイヤーでも攻撃はできなくなるので、そうなったらラサンの実を投げる攻撃に切り替えます。うわ痛い。先にもうファイヤー使い切りましょう。もういつ沈黙になるか分かんないので。レベル15まで上げてもそこそこのダメージは食らえますね。ファイヤーは使い切った。こっからじゃあラサンかな。いや、あ、いいのか。グラスゴス一応アンデッド扱いなので、まあ、元気が回復する身とかを投げるとダメージが入るわけですね。おお、まあ、1個投げつければ100ダメージ入るんで、まあ、ダメージソースになりますね。ハイポーション飲んどこうか。あと有効な攻撃手段って言ったらクラッシュストーンぐらいしかないな。最大で50ダメージ入る。クラッシュストーンで入るダメージっていうのが敵の現在 HP の4分の1ですかね。まあ、敵の HP が200以上あれば50しかダメージ入りませんけど、まあ、それでもクルクルの腕力で殴るよりは確実にダメージが入るんで、強いっちゃ強いですよね。拾えたのは本当に運が良かったです。さあクラッシュストーンもラサンの身も使い切る。まあ、一応ブリザードサンダーはありますけど弱点じゃないですからね。あともひたすらポコポコと殴りましょう。くるくるパンチ、くるくるパンチ。ミニマムになるときついですね。ちょっと逃げ回って時間を稼ぐしかない。痛い痛い。よし、早いとこ元の姿戻ってくれ。こんままじゃちょっとまともに戦えん。こういう時に魔法使えばいいんだ。なんで気づかなかったんだろう。サンダーでもまあ多少は、あ、戻った。ハイポ飲んで、もう一回サンダー。27。まあ耐えれるっちゃ耐えれるけど、ハイポーションの数も限りがあるんで、そろそろやられていただきたい。よし、倒せた。強くなったのだな。頑張って死神倒しまくりましたからね。やったぜ。やっと越せた。さあこれで最後はモーグリ編ですね。モーグリ編はでも一番クリア率高いです。簡単にクリアできます。お土産持って帰る余裕がいっぱいできるぐらい
楽ですね。とりあえずもう今日の配信は残り5分ぐらいで12時になりますからね。倉庫がいっぱい、あらあら。分裂カードとか送ったのちゃんと入ってんのかな。優勢の種は取っときたい。ガードの首輪とか売った方がいいかな。倉庫を拡張したいんですけど、もうこれ以上は無理っぽいな。ちょっと待ってよ。ブリザードサンダー空のボトルは一遍引き出してくっつけてから預ければいいんだ。間違えた。ハイポーションはまあいっぱいあるよな。うん、いっぱいやりすぎるわ。なんでまあ預けられなくてもいい。マップカードもお店で買えるし、物持ちは預けたい。物持ち今から使えばいいんだ。とりあえず1個。あとテレポのしおりも。リペアカードはもう使わなくてもいいかな。よしよし。いいね。とりあえず潜るだけ潜って物持ち使って脱出しましょう。分裂で物持ちを増やし、これでアイテムが32個まで持ち歩けるようになりましたね。だいぶ安定するんじゃない？ふぅ。本当にくるくる編、越せてよかったな。記憶のしおりでいいところでセーブできたのも良かったですね。まあ、山場は越えたんで、あとはもう大丈夫でしょう。ね、ドル君。他にやるべきイベントはないかな。うん、ないわ。セーブしましょう。いやー、よかったよかった。よし、じゃあ時間、まだ12時にはなってないですけどね。もう今回はこれ以上やることもありませんので、今回の配信はここでもうおしまいにしようかなと思います。どうもここまでご視聴コメントいただきありがとうございました。